くん、今日も可愛い寝顔だね。やだ、急に降ってきた。ついてない。夕立っぽいし、雨が上がるまで待つか。あ、すみません、急に雨降ってきたから考え事してて。傘持ってないんですね。あ、そうなんだ。傘大事にされてるんですか？次はどんな傘にするんですか？あ、よかったですね。あの、傘って一本だけなんですか？あ、傘って何本か持ってるイメージあったから、私もよく傘なくすんで何本か持ってるなーって。私の傘は使わないんだ。雨上がりましたね。はい、また。夜に会おうね。くん。くん、今日も可愛い寝顔だね。あ、そうそう。今日、くんのことを追いかけてたら、雨が降ってきて、見失ったの。すんごく嫌だったんだけど、まさか隣に来るなんて思ってもみなかった。すんごくかっこよすぎて、思わず見とれちゃったよ。くんの傘、私が持ってるんだ。代わりに新しい傘あげたのに、どうして使ってくれないの？他の女の傘なんて、ないないしちゃおうね。大好きだよ。くん？